こんにちは。サムスンガラクシー S25 プラスに推奨される充電器について説明します。それを確認するために顔をチェックすることができます。こちらがその家系です。ひっくり返してみましょう。ここに見えるように充電ブリックの推奨事項があります。10W から 45W の間であるべきです。そして USB-C で購入した場合、複数のキーブルーと一緒に使用できます。ですので、購入した充電ブリックが USB-C であれば、複数の USB-C から USB-C のキーブルを使用できます。または、使用している充電器が USB-A の場合は、USB-A から USB-C のキーブルを別途購入することもできます。充電器は 10W から 45W です。今日は終わりです。チャンネル登録忘れず。次回お会いしましょう。